翔平？もうそろそろ帰ってくる？遅くなってごめん。あと少しで帰れるよ。今電車に乗るとこ。そう。さ、忙しいのはわかってるんだけど、せめてもう少し早く帰ってきてくれないかな。来週には出産予定日だし、本当にちょっと動くのも大変で、ハルトの面倒もあるしさ。ごめんな。明日からは早く帰るから、できるだけ家にいるようにするよ。先週もそんなこと言ってなかった？今度は本当だって。周りにもアスカがもう少しで出産するからって話してるし、今まで残業が多かったのは出産予定日前後を休むためだしさ。そっか、ありがとう。ごめんね、迷惑かけちゃって。迷惑なんかじゃないよ。これからアスカは大仕事があるんだし、お腹の子は俺たち二人の子なんだから。そうだね。でもまさか、二人目の妊娠がこんなに大変になるとは思わなかったよ。ハルトの時は結構元気だったから。そういえばそうかも。今回って頻繁に体調不良になってたもんな。あの時は今より5歳も若かったからね。まだ体力があったのかも。今日なんて部屋を駆け回ってるハルトを捕まえようとしたら、全然追いつかなくて。結局息切れして諦めちゃった。家で息切れって大丈夫なのか？少し休んだら大丈夫だったよ。でも、ちょっと頭が痛いかな。明日病院に行ってきたら？病院に行くほどではないと思うんだけどな。明日の体調を見て考えてみるよ。そうだな。でも、もし変だなって思ったら、すぐに病院行って。ああ、ハルトは？もう寝てる？寝てるよ。寝顔は天使みたいなんだけどね。最近は起きたら怪獣みたいに思えてきちゃう。男の子だしな。体力が有り余ってるんだろう。私が妊娠してあまり遊びに付き合えないから、余計にそうなのかもね。出産で私が入院してる時は、たくさん遊んであげてほしいな。1週間は休みが取れるんでしょ？うん。上司にはもう話しておいてるから大丈夫だよ。男2人でいろんなとこ行ってくるよ。もちろん産院にも通うけどな。けど退院したらもっと忙しくなるからね。家事、育児しっかりやってもらうよ。わかってるよ。任せきりにしないって。とか言って、結局ここ数年も私が家事育児やってる気がするけどな。ごめん。ちゃんと心を入れ替えます。そろそろ駅に着く感じ？ああ、そうだな。じゃあご飯温めておくね。気をつけて帰ってきて。翔平、ハルトはどう？ご飯はもう食べた？うん。お母さんとこで夕飯は食べさせてもらった。それで今はお風呂入ったとこだよ。そっか、ありがとう。ごめんね。急に入院することになっちゃって。いや、倒れる前に分かってよかったよ。昨日の頭痛とか、それが原因だったのかもな。そうみたい。ちょっと吐き気もあったんだけど、お腹が大きくなったせいで圧迫されてるのかと思ってたら、違うよって言われちゃった。翔平の言う通りに病院に行って本当によかったよ。だろう？妊娠中は何があるかわからないからな。でも入院が5日ぐらい早まっちゃったね。明日から2人きりで大丈夫？大丈夫だよ。今週は平日もあと2日しかないし、ハルトも延長保育にしたら迎えに行けるからさ。出産までも数日しかないから、なんとかなるよ。それにお母さんもパートがない時は見てくれるって言ってるから。ならよかった。あ、明日できれば入院用のバッグ持ってきてくれるかな？わかったよ。多分面会ギリギリになるから届けるだけになるかもしれないけど、ハルトとチラッと会いに行くよ。ママはいつ帰ってくるのかって何度も聞いてくるんだよな。会ったら少しは落ち着くかな。心配させちゃったね。でも、ちゃんと妹を産むために頑張ってるって伝えておいたから。まあ、わかってるかはわかんないけど。5歳になったんだし、なんとなくはわかってるよ。あ、そうだ。土日にハルトを遊びに連れて行ってほしいって言ってたじゃない？でも、週末から天気が崩れるみたいなの。そうなの？じゃあ、室内で遊べるとこか。それも難しいかも。実際どうなるかわからないけど、
かなり天候が悪くなるみたいだから、大雨が続いて気温も下がるってニュースで言ってた。そっか。じゃあ家でのんびりかな。そうだね。もしも雷とか鳴ったら、ハルトは全然動けなくなっちゃうし。え？まだ雷ダメなの？うん。やっぱりあの音が怖いみたい。もしも雷が鳴ってる時は、ちゃんと抱きしめてあげてね。面白いからってスマホで動画とか撮っちゃダメだよ。わかってるよ。さすがにそれはしないって。そろそろハルトの歯磨きしたり寝る準備するわ。わかった。じゃあこれからハルトのことをよろしくね。もしも困った時はすぐにお母さんに連絡して。わかった。アスカはこっちのことは気にしすぎないようにな。しっかり病院で安静にしてて。お母さん、電話出れなくてごめんね。今ご飯中なの。大部屋だからご飯食べてから折り返しするね。アスカ？体調はどうなの？もうほとんど症状とかないよ。数値はまだ少し高いんだけどね。やっぱり無理に動き回ってたのが良くなかったみたい。落ち着いて聞いてくれる？何？なんかあったの？出産前にこんなこと言うのはどうかと思うけど、離婚しなさい。え？離婚？翔平とってことだよね。お母さん、急にどうしたの？ちゃんと説明してよ。あんたの息子がびしょ濡れでうちに来たのよ。父親に追い出されたって。待って、今ってすごい大雨じゃない？さっきまで雷も鳴ってたし。泣きながらうちまで走ってきたの。家の鍵も閉められて入れなかったみたい。大人の足でも15分以上かかるのに。ハルトはまだ5歳になったばかりよ。どんな理由であれ、私は翔平くんを許すことができないわ。ごめん。ちょっと頭がついていかなくて。1時間前に翔平と連絡取ったんだけど、その時はハルトとご飯作ってるって言ってたんだよ。そうなの。ちょっと待ってね。お父さんがハルトをお風呂に入れてたんだけど、今出てきたわ。ハルトは大丈夫なの？怪我してない？もう泣いてない？とりあえず落ち着いてるから安心して。それと、お風呂でハルトが女の人が家に来たって言ってたみたい。女の人？私、これからアスカたちの自宅に行くわ。待って。うちに寄る前に病院に鍵を取りに来て。鍵がかかってたら入れないし。わかった。すぐ向かうわね。お母さん、ごめんね。いろいろ迷惑かけちゃって。私の方こそごめんなさい。アスカは今安静にしてなきゃいけないのに。言わないでおこうか悩んだんだけど、もし自分がアスカだったら伝えてもらいたいかなと思って。言ってくれてよかった。ハルトがこんなことになってるのに、知らない方が嫌だから。アスカ、大丈夫？私がしっかりしなきゃ。とはいえ、今は何もできないんだけどね。そんなことないわ。後でハルトに電話をしてあげて。翔平くんのことは私がしっかり問い詰めるから。今はハルトとお腹の子のことだけを考えなさい。アスカ、子供生まれたんだろ？俺見に行っちゃダメかな？どんな顔して私と娘に会いに来れるの？不倫のことも謝りたい。やめてよ！産院でそんな謝罪されたくない。本当にごめん。俺が悪かった。そんなのは知ってるから。俺、本当に子供を楽しみにしてたんだよ。私が妊娠中に不倫をしてたくせに？してたけど、俺は別れたつもりだったんだ。相手にも最初から伝えてたんだよ。アスカの妊娠中だけの関係だって。だから不倫は許してくれって言いたいわけ？いや、違うけど。あの日、お母さんが家に行って見たのは、服を着てない翔平と不倫相手だった。5歳のハルトを外に出して何してんの？そんな父親いらないでしょ？お母さんから聞いてると思うけど、あれには訳があって、不倫相手だったミカが突然うちに来たんだよ。それで別れたくないって言い出してさ、なんとか説得してたんだけど、最後に抱いてほしいって言われて。やることやってるじゃない。俺はしたくなかったんだよ。でも結局したんじゃない。そもそも
あんたがそんな女に手を出したのが悪いんでしょ？お母さんがその女から聞いた話だと、妊娠してからほぼ毎日会ってたらしいじゃん。ごめん。私の体調不良の時も会ってたわけだよね。何度も帰ってきてって連絡したのに、仕事だからごめんって断られてた。本当にごめん。マジで最低だったと思う。そうだね。でも私が一番許せないのは、ハルトを外に出したことだよ。あの日は大雨で、気温も下がってて、ハルトの大嫌いな雷まで鳴ってた。それなのに外に出すなんて、本当に信じられないから。あれは違うんだよ。俺は車の中で待ってろって言ったんだ。でもドアが開けられなかったみたいで。完全にあんたのせいだよね。ミカが何するかわからなかったから、俺なりに守ろうとしてたんだよ。結果的にあんたが一番傷つけてるんだけど、息子が外で大泣きしてる時に、あんたたちは楽しんでたわけでしょ？ハルト、パニックになりながらうちの実家に来たんだよ。子供の足で何分かかったと思う？どれほど怖い思いをしたと思う？最悪の場合、事故に遭う可能性だってあったんだよ。あんたは事の重大さを全然わかってない。本当にごめん。謝って済むことじゃないから。家には二度と戻らない。離婚して。離婚？本気か？娘も生まれたんだよ。だから何？子供を傷つけるような父親はいない方がいいでしょ？あれはイレギュラーだったろ。そのイレギュラーが起きたのはあんたが不倫したせいなんだけど？もうしないよ。俺が一番大切なのは家族なんだ。だから不倫も本気じゃなかったし、ちゃんと別れを切り出したんだよ。いや、そんなの私たちに何一つ関係ないから。男なんだ、仕方ないだろう。俺がしたのは不倫じゃない。ただの体の関係だよ。それを不貞行為って言うんだけど、そもそも割り切っているなら、そういうお店に行けばよかったでしょ？もちろんそれも嫌だけど、素人の女と不倫してることの方が気持ち悪いから。それで家族が一番大切だ？寒気がするから二度と言わないでくれる？許してください。もう絶対にアスカたちを裏切らない。悪いけど、もう翔平の言葉は信じられないよ。不倫相手のミカさんから LINE も見せてもらったしね。嫁の相手するの面倒とか、子供の世話したくないから家に行くとか、そういうことも言ってたじゃない。よかったね。これからはもうしないで済むよ。それは本心じゃなくて。はぁ？本心じゃないなら何なの？割り切ってる相手に家族が面倒だって嘘つく必要ある？それは流れというか、雰囲気というか、ミカとは同じ会社で働いてるわけだし、一応気を使って。気の使い方が間違ってるんだよ。結局あんたは自分のことしか考えてなかったでしょ？私が妊娠してるからって、身近で不倫できる相手を見つけて、家のことからも逃げたくて、勝手に嫁の妊娠期間中だけ遊ぶって、自分ルールを決めてただけ。そんな奴と家族を続けていくつもりないから。一人で子供二人を育てるなんて大変だよ。そうだろうね。あんたのせいで、きっとこれからも苦労すると思う。でも幸い、両親やあんたの両親が助けてくれるって言うし、私は一人きりじゃないから大丈夫。それに、養育費も支払ってもらうからね。俺の子供に苦労をかけたくない。あんたがそれを言う？なら養育費をたくさん払ってよ。それで私も子供も助けられるから。一緒に暮らしていけばいいだろう。俺ちゃんと家事育児するよ。家族のことを一番に考えて、これからは暮らしていくから。それがもうできないから離婚するって言ってるの。翔平っていつも心配してくれる素振りをしてくれたり、家事育児ができないことを謝ってくれてたけど、今回のことで、それが本心じゃないってことが分かったからね。心配は本当にしてたんだよ。してるなら、不倫相手の家になんて行ってないでしょ。何言ってんの？アスカ、本当にごめん。俺、ちゃんと心を入れ替えるから。お願いだよ。離婚だけはやめてくれ。
心を入れ替えるって前にも言ってたよね。でも結局変わらなかったあんたは、やっぱり口だけなんだよ。見せかけだけの優しさなんていらないし、子供を傷つけるような父親もいらないの。どうぞこれからは自由に体の関係ってやつを楽しんで。もう誰も止める人はいないからさ。それからお互いの両親を交えて養育費や財産分与などの話し合いをしました。もちろん夫は離婚したくないという話をしてきましたが、それを両親たちが許すはずもなく、私も決して折れることはなかったので、夫は泣く泣く離婚届にサインしてくれました。また、不倫相手の美香さんは、私と離婚したら自分と付き合ってもらえると思っていたようで、LINE のやり取りなどを危機として渡してくれました。しかし夫は反対に二度と美香さんと関わりたくないと思ったそうで、完全に関係を切られてしまったそうです。そのことに怒り狂った美香さんは、会社で夫の不倫を周りに吹聴したり、自宅前で待ち伏せをしたりと報道をエスカレートさせ、結局、夫は地方への移動願いを出して逃げたと聞きました。自業自得なので同情はしませんし、私としては月の子供たちへの面会がなくなったので、遠くに行ってくれてよかったと思っています。養育費だけ支払ってくれたら、あとはもう何も思うことはありません。私は産院から退院後に実家に戻り、毎日子供たちの育児に追われています。新生児もいるので大変ですが、両親や周りに支えてくれる人たちがいるので、なんとか倒れることなく過ごすことができています。夫に裏切られていたことは本当にショックで、一時は食事もできないくらいに落ち込みました。しかし、そんな時に私を奮い立たせてくれたのは、2人の子供たちでした。この子たちは母親の私が守って育てていかなければいけません。きっとこれからも辛いことがたくさんあるかと思いますが、そんな時は子供たちからパワーをもらい、乗り越えていこうと思います。そして今まで以上に子供たちと幸せになってやるつもりです。父親がいなくても楽しく、温かな幸せな家庭を築いていきます。